奏楽器の体験教室に行ってみました。森本先生、普段生徒さんには何て呼ばれてますか？下の名前で呼ばれてます。何ですか？玉美です。あ、玉美先生、よろしくお願いします。全然触ったことないんですよ、ね、ないです。フルートっていうのは、はい、音階があって、それピアノと一緒です、はい、この長くなってるのはよく見たことあると思うんだけど、はい、3つに分かれてます、うん、で、これが頭部管、これが導管、側部管ってあって、まず一番最初に練習をするときにはこの頭部管だけで吹くとこだけ、そう、吹くとこだけで音が出ないと、はい、構えたときにできなくなるので、はい、これから練習をします、はい、ここから吹くがいいけど、ちょっと見よってくださいね、はいはい、っていう風に音が、じゃあ長い方が右か左かも分からない。リコーダーはやったことあるよね。 あります、ね、どうやって構えたか覚えちゃう？左手が上でしたっけ？左手が上で右手が 下、このままこう、そうやるとフルートになる。ほんまや、うん、ほんまや。で、唇に力を抜いて、はい、息はここまで届くように先生に、うん、本当に1ヶ月とかなかなかならない人もあるけど、います、うん、結構なった、ちゃんとなった、やったわ。半分ぐらいですか、うん、そうそうそう、それでそうそうそう調子乗った調子乗った、うん、いい感じ、すごい上手。こんななるんですね、うん、で、このさっきのこれ何にもしてない、これがこの音やけど、うん、あと2つ音があって、はい、このこっちを閉じる、うん、それでさっきよりも少しあったかい息、あったかい息、寒い時にやるような感じの息で吹くとっていうの、ちょっと低い音、こっち用の、うん、こっち塞いで、塞いでさっきみたいにしてこうか、あったかい息、うん、その反対で冷たい息、今度は冷たい息そうそうそう、うん、尺八みたいな音が冷たい息の方がちょっと難しい、うん、そんなことないですか？そう、でもだんだんそれが逆転してくる、ずっと上手になってくると、このスルイと息の方が出しやすくなってきて、はい、あったかい息の方がこう今はなるけど、楽器全部つけた時にいろんなことが難しくなってきて、そうですよ、ね、結構難しくなってくる。まずでも音が出ることですよね、うん、そう、まず音が出た、3つ出たから上等上等です。どれぐらい練習したら、うん、ドレミファソラシドぐらいは吹けるようになりますか？うん、まあけど1ヶ月もあれば、うん、そこそこ練習すると1曲ぐらい吹けるようになります。本当ですか？初めて持った日に、まあ、無理やりメリーさんの羊を弾けます。フルートは支えがすごく難しくって、どこにもこう取っかかりというか、うん、そう、手なんかない紐とかもないし、自分のこの指が手の支えと唇の支えだけで楽器を持たないかんっていうのが一番難しくって、そこが一番苦労します。なんか指つりそうですね、うん、そうね、力が入ってカクンとなったりね、するけど、みんな、うん、ここ押さえちょってって言ったけど、ここすごい大事、ここ大事、うん、はい、ここが離れてしまうと、はい、持てなくなるので、ここは絶対離さない、うん、でそのまま一つ飛ばして届く、うん、でその時にここの手首をちょっとこっちへ、うん、そうそうそう、やってあげると少し持ちます。あ、本当や、うん、でちょっと吹いてみてください。で今鳴ってる音がドレミファソのソーソー今のこの指で二つ音が鳴るんだけど、はい、オクターブ同じ層やけど高さが違う層が2つ出ます、はいはい、でそれは息のスピードでとかで変える、はい、力抜けっていうのが難しいけどなんかピーンってなってる指が、じゃあメリーさんの羊いくね、ダーソファーソダララソソソラララダーソファーソダララソソラソファ、そうそうそう、うわー、やってみよう。これそうそう、どで
ラ、ラ、うん、あ、違う、そう、そう、これ、つけて、ラ、ラ。手カチカチや。アルペジオ楽器では無料体験レッスンを随時募集しています。楽器を始めたいけどどんな雰囲気かわからないから不安という方や、楽譜も読んだことがない、楽器を触ったことがない方でも安心して無料体験レッスンを受講していただけます。音楽教室のコースなどはアルペジオ楽器のホームページをご覧いただき、お電話メールにてお問い合わせください。